全国のダーツファンに送るビッグな2日間。3月8日9日はダーツライブ 2days 東京ビッグサイトにて2大イベント連日開催。今回のダーツライブ TV は今から待ち遠しいビッグイベントダーツライブ 2days 直前特集。ダーツライブ 2days 1日目はスーパーダーツ。全国での予選、そして特集でお届けした決勝予選、そこで決定した8名の選手たちが最強のダーツライブプレイヤーの座をかけ熱い火花を散らす。前回のスーパーダーツでは下町のワンダーボーイエグチョが優勝。トッププレイヤーたちの喜び、失意、緊張、感動。ダーツライブプレイヤーなら誰もが憧れるこの夢の舞台で今年はどんなドラマが生まれるのか。3月8日ついに新たなるダーツライブプレイヤーの頂点が決定する。上位者はダーツライブプロに認定。そしてもう一つの決勝戦、今年から新たにスタートした団体戦、男女混合3人1組のチーム編成。チームワークや戦略が勝敗の鍵となるこの団体戦、本戦同様全国予選、そしてスーパーダーツ進出をかけた決勝予選が開催された。その中からこの4チームが夢の舞台に進出。楽しむことが何より大切。山形より参戦、やさぐれ SKDF。 嬉しいです、ラッキーです。頑張るだけです。ですね。ありがとうございました。頑張るぞ、頑張ろう。家族ぐるみの仲間がダーツにはまりチーム結成。東中野、まあライブの頂点じゃないですかね、一番上だと思ってるんで。 DVD もちゃんと見てる。はい、それに出れるんだなんてっていう。団体戦でもあそこで投げれるんだ。ここまで来たら頑張るぞ。では見事団体戦2回戦を決めたカレアンドレイ。ダーツバーのオーナー率いる仲良し3人組、エアー&フライ。誰かが入れてもカバーして、ね、カバーできんかったら誰かがカバーしてっていう形で、いい感じに回っている。ナンバーワン取れた。ちょっと一言ずつ、はい、そうですね、固い絆と息の合ったプレーで優勝を目指すチームミホ。実力に関係なく、やっぱ楽しめてゲームできるし、誰でも勝てるチャンスがあるので、そこがいいところかな。ここまで来たらね、ここまで来たら目指したい、優勝目指して頑張りたい。チャンスがあると思う。駆け引きとチームワークが決め手となる団体戦、果たして全国最強のダーツライブチームとなるのはどのチームだ。本戦団体戦ともに目が離せないスーパーダーツ。興奮の渦に包まれる会場の熱気をそのままに、この模様を前回に引き続き東京ビッグサイトから全国に生放送。今年は自宅のパソコンだけでなく全国のダーツバーでも観戦会を開催。非常にもともかく、そしてこの熱きドラマを盛り上げる MC はクリス・ペプラー。レフリーにはあの世界チャンピオンポール・リム。今年も最強の布陣でプレイヤーたちの熱戦をサポートする。さらにスーパーダーツオリジナルダーツライブカードが当たるダーツライブプロ大予想キャンペーンも実施中。さあスーパーダーツを観戦して仲間と盛り上がろう。
瞬間の興奮と感動を見逃すな。ダーツライブ 2days 2日目、3月9日はダーツライブパーティー。1日限りのダーツライブ等が東京ビッグサイトに出現。ダーツ仲間と一緒に何度でも参加できるトーナメントがいっぱい。こちらのダーツライブトーナメントでは日頃の成果を発揮、チームで参加できるダーツガロントーナメントが開催。そしてタッチライブトーナメント、ニューゲーム続々登場のタッチライブもトーナメントで対戦できる。そしてダーツライブが提案する新しい遊び、天空盤。トーナメントで初登場。心を読むのか読まれるのか、天空盤で腕試し。みんなでトーナメントを遊び尽くせ。さあダーツライブパーティーに向けて仲間と練習しよう。さらにメインステージではライブクイーンコンテスト開催。ダーツライブ TV でも活躍中の塚田咲、岡田真由美に続くダーツ美人を見つけよう。前回以上の応募の中から最終選考に残ったのはこの5名。エントリーナンバー1、佐川綾。頑張ります。エントリーナンバー2、千葉よしみ。ライブクイーンになってダーツ界を盛り上げます。イエイ。エントリーナンバー3、中島聡子。10代最後のいい思い出にします。よろしくお願いします。エントリーナンバー4、本田さゆり。私自身もすごく上手くなりますので、よろしくお願いします。エントリーナンバー5、松浦明美。精一杯頑張ります。よろしくお願いします。今年は誰がグランプリに選ばれるのか、こちらも目が離せない。ただいまダーツライブパーティーオリジナルダーツライブカードが当たるライブクイーン投票キャンペーン実施中。全国のダーツファンの魂を揺るがすダーツライブ 2days、 お楽しみに。